6時になりました。お元気ですか？そして今日も葛飾 FM を聞いてくれると言ってくれますか？おさむと宴とあきこと高政がお送りする火曜日の午後6時は火曜大更新。2月18日火曜日、時計の針は午後6時を回りました。葛飾 FM をお聞きの皆様、ご機嫌いかがでしょうか。こんばんは、増田治です。今日の最高気温は13度、最低気温は2度でした。明日の最高気温の予想ですが12度、最低気温が3度の予報になっています。明日の天気予報は晴れのち曇りの予報になっています。それでは今日もこの方をご紹介いたします。新宴さんです。こんばんは。こんばんは。聞き慣れない名前でしょ。よろしくお願いいたします。そうですね、新村義也、改め新宴になりました。そうですね、確かにあのね、新宴さんって言われてもですね、もしかしたらどなたって思う方もいらっしゃるかもしれないんで、志村義江さん、改め新宴さん。そうです、はい、志村義江本名でしたから。そうですね、今回の新宴というのは、はい、あの私の今は亡き恩師の遠藤実先生が、はい、あの名付け親なんですね。あ、そうですか、はい、なんか初め奇妙な中国人のような名前で、なるほど、うん、でも皆様に結構覚えていただけて、はい、また今は兄貴で新宴に戻りまして頑張ってます。なるほど、はい、じゃあデビューした頃は前は新宴さんだったんだけど、はい、また元に戻ったって感じですね。あの再デビューの時に志村義江で本名に戻りました、はいはい、なるほど、はい、じゃあ再デビューみたいな感じですね。そうですね、もう本当に初心に戻ってまた頑張ってます。そうですか、はい、やはりあの歌手の方で芸名が変わる方よくいらっしゃるんですけど、うん、例えばレコード会社を移籍したりとか、はい、例えば新曲を出した時、はい、やっぱり名前が変わるということは気分的にも変わる。もう全然違いますね。全然違う、やはりね、はい、引き締まる、引き締まる、うん、なるほど。なんかあの久しぶりにお会いしたら顔が引き締まったような気がしますけど。ありがとう。ねえ、詰めてるからよ、頭を。頭を詰めてる。指を詰めてるわけじゃないけど、この頭を詰めてるから。後ろにこうね。そう。なるほど。わかります。今日はですね、素敵なお客様に来ていただきました。そうなのね、大好きな方です。もう約7、8年ぶりにね、来ていただきまして、全然お変わりなく、ね、お若い方でございます。ね、ご紹介します。入山亜希子さんです。こんばんは。こんばんは。入山亜希子です。よろしくお願いいたします。自分も拍手しております。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。本当にあの久しぶりなんですけれども、はい、全然変わらないんですが、この歌のイメージといいますかね、このチラシというかポスター変わりましたね。そうですね、ちょっと1年半前からガラリと変わって、はい、あの、はい、変わったわけです。変身しております。後ほどその辺のお話をね、はい、聞かせていただきたいと思います。今日1時間生放送よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。それでは火曜大更新、最後まで1時間ごゆっくりとお楽しみください。この番組は新小岩カラオケ喫茶アラビカ、新宴音楽事務所、小岩 CD ショップ音曲堂の提供でお送りいたします。吉江さん、それでは1曲目です。それでは宴さん、曲紹介お願いいたします。どうぞ、はい、新宴のまた再デビュー版ですね、兄貴という、これは遠藤実先生の作詞作曲で、今年1年また頑張りますのでよろしくお願いいたします。
志村芳恵さん改め新宴さんの兄貴聞いていただきました。ありがとうございました。それでは歌謡大行進始めさせていただきます。改めてご紹介いたします。新宴さんです。こんばんは。こんばんは。よろしくお願いいたします。どうしてですも、どうしてもですね、あの横に志村さんってどうしても言いそうになるんですけど、いいのよ別に、はい、新宴さんでございますね、うんうん、実はですね、あの今ちょっと何年か前思い出していただくと、はい、前東京健康ランドさん、もしくはごめんなさい、小岩にね、ゆえんランドさんっていうのがありました、はい、それでたまたまこう見に行きましてね、はい、一緒にそのショーを見てました、はい、そしたらどっかで聞いたような曲が流れてきたんですよ実はこの曲が流れてきて、そうでしょ、あの宴さんも知らずにそうそう、あのこの曲を踊ってた方がねいた、ね、びっくりしましたよね。びっくりした、本当にもうびっくりポンでございまして、うん、そで思わずね、うん、あの宴さんも思わずなんかこうね箸なんかこうやって上げてたというような気がしますけど、やっぱり最近 LINE が入ったの。あ、そうなんですか。なんか芸名変えて、はい、また歌ってますねって言われたの。あ、そうですか、うん、やっぱり嬉しいですよね。突然嬉しい、どっかで聞いたことあるなと思ったら私でした、ね、自分の歌ですよねそんなことがあるのかっていうぐらい、ね、本当なことが、ね、皆さんね踊ってるって言ってましたよ、はい、そうですか、ね、えということでございまして、はい、ぜひいい歌ですからね、カラオケにも入っておりますので、はい、皆さんぜひ覚えて歌っていただきたいと思います、はい、それでは改めて、ゲストをご紹介いたします。入山明子さんです。こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いいたします。本当にいい曲ですね、はい、最後に兄貴って呼んで、はいって呼びそうになりましたけど、ね、かっこいい歌です。ね、はい、本当あの明子さんは姉貴って感じですけどね、うん、素敵、いやありがとうございます。本当に素敵ですよ、ね、後でまたねその返信した時のお話をさせていただきたいと思いますけども、うんうん、はい、今ですねちょっとニュースの話をさせていただきました。今やっぱりもうどのジュースを見てもですね新型コロナウイルスの話をされていますが、入山明子さんはですね以前、はい、あの看護師さんをねされていましたから、はい、そういう意味でその風邪とかもしくはインフルエンザの予防みたいなことは詳しいと思うんですけれども、そうですね、はい、今もう一般的に言われてます、はい、私もあの手洗いをね、はい、しっかりしましょうっていうことと、あとうがいも、はい、うがい、ぐちゅぐちゅうがいから、はい、口の中からきれいにして、そして喉の方に入らないようにガラガラうがいをしてという、なるほど、そういうことはあの舞台の上からもずっと言い続けては来てるんですが、はい、あ、そうですか、もうこれを徹底していただいて、はい、あとはもう本当にね休養でない限りあの人混みはいけないとか言われますけれども、ですよね、ね、どこからウイルスが入ってくるか分かりませんから、はい、やはり移動であの電車とかに乗ることもありますよ ね、はい、そういう時はやはりマスクをかけられたり、そうですね、まあはい、マスクそんなに効果があるかないかっていうとちょっとね議論の対象になってますけど、ね、はいはい、まあ、自分のね、気持ちが安心しますので、そうですよね、まあ、マスクをして喉にはいいですものね、加湿にとってもいいので、そうですね、普段からまあ、あの空いてる時はいいんですけども、本当にもうぎゅうぎゅうで、もう人と人の顔がほとんどもう前にあの顔の前に来るぐらいの時はやっぱりね、こういう特に気をつけた方が皆さんいいでしょうし、もう一度確認するとですから、手、まずは手を洗い、はい、そしてうがい、はい、そうですね、でもあのさささっと洗うんじゃなくって、はい、やっぱりこのね20秒ぐらい手首から、手首から、ね、そしてあの爪の先まで、爪の先まで、はいはい、もうこれをですね、はい、だからワンコーラス好きな歌がありましたら、はい、カラオケ好きな方には、はい、好きな歌をワンコーラス歌いながら洗ってみましょうなんて、なるほど、以前ちょっと手洗いの歌みたいなのも作ったんですけど、はい、本当ですか、それよりも、はい、自分の好きな歌を、はい、歌いながら、はい、しっかりその間洗いましょうっていうことを言ってます。はい、じゃあ宴さんでしょう、いつまでもどこまでも、そうですよ、兄貴だよみたいな声、ね、ちょうどぴったりじゃないですかね、全部洗っちゃう、はい、体まで洗っちゃうんですあ、なるほど、そういうことでございまして、ジェスチャーでしたけど、ね、いつまでもどこまでも洗うという、ね、な, もなるほど、いつまでもおバカ丸出したから、いや、とんでもございませんよ、大丈夫でございます。はい、それではですね、ちょっとメッセージをいただいておりますんでご紹介させていただきたいと思います。まずは吉崎聡さんからメッセージいただいております。それではどうぞ。歌謡大行進をお聞きの皆さん、こんばんは、吉崎聡です。おさむさん、先月はお世話になりました。またぜひゲストで呼んでくださいね。2月23日日曜日、五校のリーネさんにてライブがあります。ぜひお越しください。それでは今頑張っている曲、あの空の向こうにをお聞きください。よろしくお願いします。吉崎聡さんです。あの空の向こうにお聞きください。
吉崎さとしさんの歌で、あの空の向こうに聴いていただきました。それでは今月の歌、今月のメッセージということで、三月愛さんからメッセージをいただいております。それではどうぞ。歌謡大行進をお聞きの皆さん、こんばんは、三月愛です。おさむさん、先日はお世話になりました。またぜひゲストで呼んでくださいね。2月の4日、さよならを言わずにがダムに配信されました。そして18日本日、愛という名の記憶がダムに配信されました。ぜひ覚えて歌ってください。それでは今頑張ってる曲、さよならも言わずにをお聴きください。よろしくお願いいたします。三月愛さんです。さよならも言わずにお聴きください。はい、吉江さん、はい、はい、それではですね、今日の素敵なお客様をもう一度ご紹介したいと思います。うん、はい、入山明子さんです。こんばんは。こんばんは、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もう明子さんの曲をご紹介する時間がやってまいりました。ありがとうございます。はい、こちらにですね、アーティストガイドといいますか、はい、フライヤーといいますか、もう普通こういう3面になってるのってなかなかないんですよね。はい、初めてですよね。初めてですよね。よくあの映画のね、広告みたいのあるんでしょうけど、こういうアーティストのね、皆さんのこういうご紹介というか、なかなかこういうあの三つ折りのはなかなかないんですが、こちらにですね、今頑張ってる新曲の女の恋懺悔、はい、そして前作の乱れ舞、乱れ舞、そしてさらに前作の
悪女の季節というね、そうなんです、3つのこれがこうあるんですが、はい、このクライアーといいますか、このアーティストガイドはどのようにしてこれ作られるようになったんですか。これがですね、はい、その見ていただいている3作が、はい、悪女の3部作になっておりまして、悪女3部作、はいはい、1年半前に悪女の季節から始まって、私の悪女人生が始まった。悪女人生がなるほど、はい、悪女人生が始まりました。そうなんですよ、はいはい、で、その後乱れ舞第2弾、はい、で今作が第3作目で、はい、完結編として、はい、女の恋懺悔が来たということで、なるほど、はいはい、今回の CD にはなんとこの3曲が全て入っているというお得版なんですね。ああ、そうなんですか、あ、なるほど、まあ、そういった意味はありまして、はい、でジャケットが非常に、まあ、本当に皆さんが、はい、いろんな工夫とアイデアを凝らして作っていただいたものなので、はい、もう一度改めて皆さんにご覧いただける、これ3つパッと開くと、なるほど、結構そのままお店に貼っていただいたりしてて、はいはい、あ、そうすると3作が全部わかるという、あ、なるほどですね、はい、そんな1枚になっております。お得版でございますね。お得版です、はい、お得版。じゃあまずは今頑張ってる曲をね、皆さんに聞いていただきたいと思います、はい、それでは曲紹介をお願いいたします、はいはい、悪女シリーズ第3作目完結編です。入山明子、女の恋懺悔、お聞きください。入山明子さんの新曲です。女の恋懺悔、聴かさせていただいておりますが、いかがでしょうか。宇竹さん、不安になってるの、この歌の不安になってるの、うん、もう歌詞がすごくいいし、はい、曲もまたすごくいいですよね、はい、素敵ですよね、うん、すごくもう思わずこう覚えて歌いたくなる、うん、口ずさみたくなる、ね、ありがとうございます、本当ですね、覚えやすい、はい、それでね、この先ほどから悪女シリーズと言ってましたけども、はい、やはりその悪女というのはその奥様がいる男性を好きになってしまうということで悪女ということなんでしょうか。そうです、まあ、はい、この、3人が3人とも違うドラマの主人公になってるんですけれどもね、ど、はいはいはい、まあ、今回の作品の女性は、はい、まあ、そういったところを、そういったところ我慢しなくちゃいけな い、うん、いけない、もうこの道を行ってはいけないということで、うん、はい、自分が潔く身を引く、なるほど、だからもう本当に昔から日本人が大事にする義理と人情、なるほど、もうその人の道という、はい、そこを歩いていこうとする、うん、そのなんかちょっとかっこいい女性を演じて見てますね。なるほどね、はい、でもデビューをした頃はですね、どちらかというとこう女性らしい歌が多かったんですよね、じゃないですか、そうなんです、切ない物語もありましたけど、はい、やはりこういう三部作になった時にやはり自分の中でなんかこう気持ち的にどういう変化があったんでしょうか、はい、やはりこの女性は一体どういう声を出すだろうとか、はい、どういう仕草をするだろうっていうところから、はいはい、私もずっと演劇の方も好き で、 ああ、そうですか、演劇部の部長もやってたことあるんですよ、ですか、だからなんかそういったところも加味しながら、はいはい、一幕演じるようなつもりで、なるほど、ね、皆さんに楽しんでいただこうという、はい、そんな悪女をちょっと心がけてます。なるほどね、はい、よく以前は歌は3分間のドラマと言いました、今はもう5分間のドラマぐらいになりましたけどそうです、ね、物語を演じるということで、はい、今ですねお便りが届きました、
ラジオネームターボーさんからですね。あ、嬉しい。北海道からお帰りなさい。悪女シリーズ完結編、女の恋懺悔がロングヒット中ですね。カップリングもあきこさんの雰囲気にぴったりです。これからもますますご活躍をお祈りいたします、ということでね、ターボーさんありがとうございます。ターボーさんありがとうございます。帰ってきました。帰って今まで北海道の方に行かれて、昨日まで北海道に行って。あ、そうですか。はい、はい、4日間。4日間、まあ信じられない雪の高さに、はい、思わず写真を撮ったら、はい、合成じゃないかと思うぐらい思うぐらい。あ、そうですか、はい、ちょっと前までは雪がないないって言ったのに急にボンと増えましたからね。そうですね。そうですか、はい、はい、ということで、はい、女の恋懺悔聞いていただきました。はい、それではですね、ちょっとバックにこう流れてきたのがどっかで聞いた歌が流れてきました。来ました、これが悪女の季節というね、はい、曲ですが、そうなの、ね、ちょうどこれが10年目の曲ということで、はい、ここからこう変わってきたわけですよね。そうなんですね、はい、何か変身をしようということで、はいはい、まあ、当事務所の社長をはじめ、はい、スタッフの皆さんが、はい、じゃあそれでは180度違うものをって考えてくださって、はいはい、普通は看護師をしてたので、なるほど、はい、今も現役の皆さんも白衣の天使でいらっしゃるので、私もそっちに近く行きたかったんですが、はい、ちょっとガラリと悪女やろうということで。なるほどね、はい、先ほどの女の恋懺悔は男性が素敵、奥様がいる男性を好きになる悪女でした、はい、この悪女の季節の悪女さんはどういう物語なんでしょうか。はい、これはですね、はい、ちょっと男性にすると耳が痛いかもしれませんけれども、いろんな女性にこう目が行くではないですか。 あっちもこっちもってことですね、はいはい、もうそんなにそっちがいいんだったらどうぞ行ってくださいって、はい、行ってくださいという。あ、そうです、そうです、もう私じゃなくてあっち行きなさいと、はい、行ってくださいと、もうここに行きなさい、私が悪女になるから、なるほど、お行きなさいという言ってあげる大人の女性ですね。あ、そういう女性なんですね、はい、なるほど。でもいきなり今までどちらかというとこう女性らしい歌を歌われてきた明子さんがこういう悪女の歌になった時に、はい、他のファンの皆様の反応ってどうだったんですか。いや、だから少々そこは、怖かったと言いますかね、実は、はいはい、賛否両論でも覚悟で取り組もうという、なるほど、はい、その思いで悪女になりましたので、はい、意外とファンの皆さんが一緒に楽しんでくださったのが印象的で、ね、はい、最初にでもこのプロモーションビデオを見させていただいた時、おえっこうそうですよね、思わずこの名前を間違えてるんじゃないかと疑うぐらいの衝撃がありましたけど、ね、ありがとうございます、はい、そうですね、そこが狙いでした、そこが狙いでした。見つけちゃった、なるほどね、ここ見つけちゃった、見つけちゃった、そうなんです、黒と赤、あ、黒と赤、本当だ、ね、これ女性のね、はい、二面性を表すのだから、細部にわたってちょっとこう、ね、あ、本当だ、で私の悪女がこう足を組んでる後ろには天女が待ってるんですよ。あ、本当だ、なんか女性は天女なんだけれども、ね、どこかに悪女の部分を持ってるという、はい、よく気がつきましたね。さすが女性なんです。なるほど、本当だ、言われなきゃ分かんないぐらいな、そうでしょ、そうですよね、うん、本当ですね、だから衣装もね、赤と黒の半々で作っていただいたので、うん、片袖黒で片袖は赤と、うん、なるほど、あ、そうですか。でもこの悪女の季節、この 10周年目のこの変身の時に、はい、この時から3部作をしようというもんという話になって、それともこの曲がこう流行ったので、じゃあ2弾3弾という、どういうような形で。そうですね、はい、それはもう私はもう一生懸命歌ってただけなので、はいはい、もう一生懸命その裏のスタッフの皆さん、ディレクターさん、それから、はい、もう一番トップにいらっしゃるのは事務所の社長がですね。そうですね、もちろんそれはそうですね、ですね、はい、だから今までもたくさんヒット曲に関わってこられた社長のおっしゃることだから、はい、私はもうそれを一生懸命やろうという、その思いで取り組んでましたね。そうですか、はい、でもまたこの3部作が終わったからといってまた戻るわけでも、また新たなチャレンジがあるかもしれないですね、きっと ね、どういうテーマがこう降りてくるのかなっていうのは今も楽しみ楽しみですね。もうできないっていうとそこで止まってしまうので、なるほど、もう何でももう死ぬこと以外はかすり傷みたいな、ね、うん、そんな思いで歩んでいけたらどこかに私の道が通ずるだろうと思っています。はい、宇多木さん、死ぬこと以外はかすり傷、そうです、すごいポジティブですね、すごいですね、名言、見習わなきゃ、はい、この前向き精神、あ、なるほど、素晴らしい。でも宇多木さん、自分ね、何度も吉江さんといいのよ、何でもいいの、何でもいいの、はい、分かりました、もうずっと夜が出て宇多木さん睨まれたりして、死だよって申し訳ございません、
もう、はい、宴さんでございます。わかります。それではですね、このカップリングを皆さんに聞いていただきたいと思いますが、これはどっかで聞いたなという皆さん多分いらっしゃると思いますが、これリバイバルと言いますか。そうなんです、はい、懐かしく皆様が聞いてくださると思います。わかりました。また聞いていただきましょう、はい、それでは曲紹介をお願いいたします、はい。藤恵子さんのあの名曲女のブルース、入山紀子流で歌っております。お聞きください。入山明子さんの歌で女のブルース聴かさせていただいておりますが、この石坂正夫さん作詞、そして猪俣公章さんが作曲した、もうこの大ヒット曲、この歌を歌われるようにここのアルバムに入れよう、はい、あの シングルに入れようというのはどういうことから。はい、悪女シリーズ3曲が入りまして、はい、今回完結編ということで、はい、何かカバー曲を一つボーナストラックでという時に、なるほど、はい、まあ、この悪女の3人に揃ってやはりこの歌ではないかと、もうあの女のブルースがすぐに出てきまして、女ですものという、ね、もう歌ってみたいという気持ちで挑戦これもしましたね。そうですか、はい、この曲はあれですか、普段からお好きでこうショーとかで歌われた歌なんですか。いや、ショーではね歌ったことは実はないんですよ。あ、そうですか、はい、でもあの知っている曲ですし、もちろん、はい、自分であのカラオケで楽しむ程度に歌ったことがある、はい、そんな一曲でしたので。そうですか、はい、はい、なるほどね。こうでも本当にこう吉江さん、吉江さん、あ、宇竹さん、宇竹さん、いいんです、いいんです、宇竹さん、宇竹さん、いかがですか。石坂正夫先生って素晴らしいなと思って。やっぱりあのご縁があるんですよね。一番最初の先生ですから。そうですよね、そうですよね。私は愛のブルースという歌をいただきましたけど。あ、そう、やはりブルースが多いんです ね、あなたのためならとかね、先生が。なるほどね。ご縁がありますね。ご縁がありますね。この先生お風呂入んないのよ。あ、そうなんですか。有名。有名。あ、そうですか。どんな先生でしたか。あの宇竹さんからして。私、はい。優しい先生ですか。いつもこの辺にフケがついてたの思い出した。あ、そうですか。いいお話じゃないですか。先生聞いてる。聞いてらっしゃいますか。なるほど。あのね、とてもね、はい、あの厳しい中に優しさがあって。なるほど。うん、なんかつかみどころのない先生でしたね。なるほどね。うん、あ、そうですか。ということでございますね。これいい曲、名曲でございます。もうあの多分カラオケでねたくさんの方が歌われていると思いますが、入山明子さんのこの女のブルースを聞かれてですね、はい、またこの歌改めて歌おうっていう方もたくさんいらっしゃると思いますけども。そうですね、あの、はい、思い出していただいて、今全国キャンペーン回ってても懐かしいなっておっしゃって、はい、あの歌ってみようとおっしゃる方がいらして嬉しいなと思ってます。そうですね、はい、でもあのショーなんかでは普段はどのようなカバー曲を歌われたりするんですか。そうですね、私は本当になんかちょっとこういろんなタイプに挑戦するタイプで、はいはい、あの昨年のヒルトン東京でディナーショーをやったんですけど、はいはい、その時には何歌ったかというとペッパー警部歌ってみたり、ね、ですか、どうにも止まらないを歌ってみたり。あ、そうですか、すごい面白い、はい、うん、面白いんですよ。それはこの悪女の格好をされてそういう感じで歌われたわけですか。もうですね、早替えをしながら一曲ずつ衣装を変えて、はい、すごい、うん、はい、足を出されたんじゃない、ね、足へピッと。そうでしょうね、大変ですけど、ファンの方はもう喜んだでしょうねきっと。まあ喜んでらっしゃるかどう思ってらっしゃるか、ね、もう自分も楽しんでますから。なるほど、まあ、でもやはり自分が楽しまないと。そうですね、そうですね、はい、でもペッパー警部ですとかそういうどうにも止まらないとかですと、やっぱりあの演歌以外のそういうポップス調の歌もお好きなというか ね、あれなんですね。あの元々はロックバンドであの高校の時に歌を歌ってた時にはやっぱりそういうポップスばかりを出まして、はいはい、どちらかというとあのそちらから入りましたので。なるほど、その頃はどういう歌をカバーされて歌われてたんですか。その頃はですね、もうアン・ルイスさんだとか、アン・ルイスさん、はい、フレンズを歌ったりレベッカさんを歌ったりとか。あ、そうですか、はい、はい、
もうアンルイさん好きでしたね。あ、そうですか。ちょっと想像つかないですね。女はそれを我慢できないとかね。そうですそうです、はい、あ、そうです。六本木真珠とか ね、アンルイさんね。あ、そうです。そういうまた世界もいいかもしれないですね。そうですね、はい、また今度あの新たにね、また新曲を出すときにちょっとまた新たな、そういうちょっとポップス調の歌もまたさらにこう新たな明子さんのね魅力が出るかもしれませんね。ありがとうございます。もう何でも歌える、もうカメレオン歌手みたいな感じでね、全部いけるみたいな。色変わりね、パ色変わり、ね、色が変わるといいます。もう色も変わってますけども歌も変わるというふうな感じ、はい、はい、それではですね、もう一曲、そのこれもあの悪女シリーズのね第2作という感じで、はい、はい、じゃあまた曲紹介お願いいたします。はい、悪女シリーズ第2弾です。昨年は嬉しいことに日本作曲家協会、作曲家協会の奨励賞をこの曲で、そうですね、はい、はい、テレビ出演もしました。乱れ舞お聞きください。入山明子さんの歌で乱れ舞聞かさせていただいてますが、宇竹さんいかがですか。すごく意外性がありますよね。意外性の歌が、すごいポップな歌ですね。ポップな歌ですね、うん、はい、これ実はですね、あのカラオケ喫茶アラビカというお店をやらさせていただいてますが、あるお客さんが歌われて、お、これすごい歌だなと思って。いや、嬉しい。セリフが入ってますよね。セリフがね、遊べるんですよ。ちょっと言っていただいてもいいですか、そのセリフを。なんかまあいいんですか、はい、抱きたい女と抱けない女、私はどっちなの。素晴らしいです。もう、ね、多分あのリスナーの男性の方はちょっと鼻水がボロッと出た方もいらっしゃる。鼻血が出ちゃった。鼻血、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 失礼いたしました。鼻血。そうです、そうです、うん、あ、素晴らしい。これもこれどうですか、この歌が来た時に、はい、これどうやって表現しようと思ったの。これまでも、そしてこれからも一生言うか言わないかわからない言葉がぎっしり入ってたので、そうですね、これはあの楽しんでやろうと。なるほど、ね、周りのスタッフの方の方が言えるんかなって心配されたかもしれないですけれども、なるほど、はい、でも意外と舞台で一回歌うと、はい、結構皆さんが一緒にわっと湧いてくださるので、うん、なるほど、楽しみながら歌ってますね、はい、盛り上がるわね。もう自分こうやって聞くとですね、はい、もう本当になんかロック演歌に聞こえてきますね。そうです ね、あのロックに近いですよ ね、 近いですね。ポップスというよりもね、もポップスというよりもう本当にこうロック、ロックですね、素晴らしいですね、はい、でも本当にこうすごいセリフでしたね今ね、はい、まあね、本当で、だから男性は言われるとドキッとする。2番は遊びなの、はい、遊びなの、ね、ドキッとします、ね、ドキッとしますよね。そんなこと言われたくないってよく男性に、ね、そうなんですね、言われますけれどもね。なるほど、はい、そうですね。もう宴さんのねマネージャーは多分ちょっと言われてると思いますけどね。遊びなの、本気なのって言われてますか。やばい、言われたら話しますよ本当に。言われたくないですよ ね、 ね、すごいですね。なるほど、もうなんかそっちのセリフばっかり頭に入ってね、この歌も残って、そうですね、歌も素晴らしい。ぜひ皆さん、これ若い方にも歌っていただきたい感じ。そうなんです、ね、盛り上がるわね。私 の、 あの同級生とか、はい、あとは年代がかなり下の方も、はい、この曲をきっかけにあのずっと注目してくださるようになって。なるほど、毎日悪女様今日も頑張ってくださいとか、うですか、悪女様って呼ばれながら。なるほど、はい、この曲の後にアン・ルイスさん歌ってもおかしくないですもん。なんかつながりとして ね、 そうですね、全然おかしくない、おかしくない、おかしくない、そう、はい、そういう感じでございます。ぜひ皆さん歌っていただきたい乱れ舞。はい、
でございました、はい、ありがとうございました。それではですね、この番組の一つのコーナーでございまして、何が出るかな、あみだくじというコーナーがございまして、はい、ABCDE と5つありますんで、はい、山彦さん1つ選んでいただきたいんですが、分かりました、何がいいでしょうかな。じゃあ D で、はい、ちなみに血液型は A です。 A でございますA のあきこさんが D でございます。はい、はい、ではいきます、せーの、何が出るかな、何が出るかな、じゃあ一度は会ってみたい人の話、あ、さあどなたにお会いしたいでしょう。いや、私今回の新曲で、はい、実は美空ひばりさんのかんざしを頂戴したんですけど、はい、本当ですか、生で拝見したことがないんですよ、はい、なるほど。いや、だから絶対に生でステージを見たかったお一人なの で、はい、なるほど。でお会いして、はい、もう話なんか聞けると最高だなと夢に見てるんですが、なるほど。はい、今はよくね AI のひばりさんが出てきますが、本物のひばりさんにお会いしたいわけですよね。でも、あのひばりさんが、 AI のひばりさんがおしゃべりになる、しゃべります、あのセリフで、はい、涙が出てきちゃうんですね。私会いたい会いたいと思ってるからかもしれないんですけど、私の分までまだまだ頑張ってっていう感じで、そうやってねおっしゃるともう続々として続々って、はい、なるほど。でも本当に隣にひばりさんがもしいらっしゃったらどんな話をしたいですか。いや、まあ、でもただ何も言えずに、はい、寄り添ってるだけかもしれないですね。そばにさせていただけて、あのかんざしをありがとうございますもうただね、それをあのお礼を申し上げたいですね。なるほど。でも本当に好きなファンの方の隣に行くと喋れないというね、もうよくわかります、自分はあの、マネージャーさんもよく知ってるんですけど、あの自分はあの、アリスさん、あの堀内さん、それから谷村新司さん、はい、それから矢沢さんの3人のアリスさん大好きだったんです、まあ、今でも大好きなんです。先日あの高政君とですね、マネージャーさんと一緒にあの堀内さんのねキャンペーンちょっと行かさせていただいて、はい、サインをしていただいて、もう目の前にいるんですけど、はい、もうなかなか足が進まない、体が動かなくてこんなに饒舌なおさむさんがね、一言も喋んない、喋、はい、れなかった喋れなくて早くサインもらえないよって言ってるのに、もう硬直的に何もしゃべれどうしたみたいな、そうなりますよね、フリーズしちゃって本当です、どうしていいか分からない、固まっちゃうってなりますよね。そう、ちょっと逆に言ってみたいそう本当は行きたいんですけどなかなか行けないですよね、やっぱり好きな方がいると ね、そういう、もう声が出ないというか、多分もう一回やっぱまた多少違うと思うんですけどね、そういうのってよくあると思います、あの宴さんもやっぱりひばりさんがお好きなんですよね、うん、そう、学校も同じです。学校も同じ、母が出たのね、聖火学園って、あ、そうですか、そこの大先輩です、やはり、あ、そうですか、やっぱりあの宴さん、そしてあきこさんの世代というのはやはりひばりさんにお会いしたいっていう方がやっぱり多いんでしょうかね。そうですね、でもね、ひばりさんおっしゃってたことあったんですよね、はい、あのしょっちゅう見に来てくださるよりも劇場よりとかね、はい、全然見に行ったことなくて、私の歌のファンの方が私は好きよって、ああ私も一回も見に行ったことないのね。あ、そうですか、本当に。でもああいう若くして亡くなったので伝説になってるのかもしれないですね。52歳ですもんね。いや本当にお若いです ね。でもあの今私も映像を手繰りながら、はい、いろんなものをあのビデオで見たり、移動中にも、ね、はい、スマホの方に入れて、はい、それを飛行機の中でも見ながら、はい、何度も何度も繰り返しこう見させていただくんですけれども、はい、とてもその年代までの自分とこう照らし合わせちゃうので、はい、本当ですよね。あの風格と素晴らしいあの雰囲気は何だろうっていうのがまだに分からないですね。でも確かに52歳でしたけど、でもということはもちろんあのひばりさんの残ってる映像は52歳以下ってことですよね。そうなんですよね。もうなんかもっと先輩のような貫禄もありますしね。はい、そうなんです、ね、自分が52歳の時は絶対同級生には思えなかった本当に、ね、本当にすごいですよね。すごいんですよ。はい、ということでございまして、はい、それではですね、あきこさんの曲をもう一曲ね、皆さんに聴いていただきたいと思いますが、はい、この曲は何という曲でしょうか。はい、この曲はちょっと前の曲になりますが、はい、私のふるさとを思い出しながらいつも歌う、はい、それこそ、人の道をまっすぐに見て、はい、ここを歩いていこうと思う、そんな一曲なんです、はい、絆道という曲です、はい、お聴きください。
入山明子さんの歌で絆道聞かさせていただいておりますけれども、はい、宇多木さんいかがでございましょうか。またなんていうの、高音がすごい綺麗ですね。そうですね、抜けてるというんでしょうか。でもどちらかというとキーが高い方ですよ ね。どうなんでしょうか。そうですね、声が高調子なので、はい、とても高く感じられて、感じられる、はい、でもそんなに高い、すごい高い音ではないんですけど、はい、やっぱりイメージなんですよね。イメージで、そうなんでしょうね、はい、でもあの最近の曲を聴かさせていただいた後にまたこの前の曲を今聴かさせていただいてますが、はい、なんか逆に新鮮な感じもしますし、そうですね、でも同一人物が歌ってるような感じも思えないような感じもしますし、本当ですよね。これはもうお母さんお母さんというね、ここのところがすごく印象的で、そうですね、そうですね、あの私の母も、はい、私と弟をやっぱ女で一つでこう育ててくれたという経緯があるので、はい、それでも明るく前を向いてた母の背中をこの歌うたびに思い出す、はい、一曲ですね。そうですね、雪椿みたいね、はい、そうですね、そうですね。まだご両親はご健在で、はい、ね、今あの山口県が出身なんですけれども、はいはい、秋吉台、秋吉道のある山の隣の隣の隣のもう一つ隣の山の中腹ぐらいに実家が残ってますので。あ、そうですか、はい、父はちょっと体を悪くして帰ってきて今母と二人でまた暮らしてくれてるんですよ。なるほど、なのでね、なかなかでもお会いすることもなかなかないんじゃないですか、はい、ね、そう言われるんですが、もう嬉しいことにふるさとのお仕事を毎月いただくんですよ。なるほど、あ、じゃあそのためにお顔はね、見せられる。だから帰れる時には実家に寄って、うん、父と母の顔を見て、うん、あ、元気で、もうまだまだ元気でいてほしいなって、うん、なかなか恥ずかしくてその言葉には出せないんですけれども、はいね、はい、自分もそうなんです。やはりね、生きているあのご両親、ご両親というか二人ともちょっと遠くに行きましたけれども、はい、必ず大晦日に1年間ありがとうって必ず両親に言うようにしてたんです、うんうん、今日でしょ、それは偉いです ね、あ、今日は月命日ですね。月命日ですか、はい、でもなかなかやはりそういうのね、うん、すごく照れくさい。特に息子は母親にありがとうって意外と照れくさいんですけれども、じゃあですね、今日ラジオを多分もしかしたら聞いてるかもしれませんけど、うん、お母様になかなか普段言えないいつもの感謝の言葉、まあ、ご両親にちょっと一言お願いしてもいいですか。ありがとうございます、はい、もうね、本当に頑張ってる姿に私もいつも励まされ、はい、そしてやる気をもらっています、はい、これからもどうぞ体に気をつけて元気でいてください。はい、という多分お母さんうなずいてると思います。ありがとうございます、ね、ということで、はい、入山愛子さんの絆道聞いていただきました。ありがとうございました、はいはい、以前ですね、この歌謡大行進に出ていただいた頃には、はい、多分こういう歌を歌われた時期かなという気もするんですけれども、懐かしい感じがしますね。自分の先ほど言ったカラオケキスアラビカにも一度キャンペーンに来ていただいた、はい、何々祭りというお祭りがあるんですが、その時のゲストで来ていただいた時が雨の寄り添い花というこの曲を歌われている時だったんですが、そうなんですね、でもその当時は将来それこの悪女の歌を歌おうとは思ってなかったでしょうね。もちろんもう本当に目の前に与えられたこの曲をどうすればっていうので歩いてましたの で、 そうです、ね、だいたい男性に捨てられる役なんですよ。なるほど、悲しい失恋の曲が多いですよ ね、 そうですね、どちらかというとね。でも捨てられても一途に思い続ける、はい、そんな優しい女性像が多かったんですけれども ね、 多かったですね。その曲を聴いてるだけでも女性が強くなってきたのがよく分かるような気がします。逆転してるような気がします。もうそういう時代になったかもしれない。確かに本当です。最初の頃はですね、とにかくこのなんか失恋してもその人のことをこうずっと思い続ける一途な女性から、もうさっきのセリフじゃないですけど、どっちなのどっちなのみたいに。すごいですね。でもショーの間では中ではやはりこのもちろんこの雨の寄り添い花も歌うし、この悪女シリーズも歌われますから、そういう両方の面があるわけですね。そうですね、もういただいた楽曲が全て素晴らしいなと思いながら繰り返し歌わせていただいて、まだご存知でないお客様にいろんな曲を楽しんでいただくといいなと思います、ね、そうですね。もしかしてその先ほど言われた悪女シリーズで入山明子さんのことを知った方がこの昔の以前の曲を知らない方もいらっしゃるかもいらっしゃるんですよ、かもしれないですよね。今回ね、着物を着たら、はい、あ、着物も着られるんですねって、ね、おっしゃると、あ、なるほど、悪女からね私を知ってくださったんだって
って、ね、なるほどね、はい、でもあのショーの構成的には最初はあれですか、ドレスを着て途中で着物になる方が多いんですか、その逆のどちらの方がパターン的に言うと。そうですね、実際昨年あのコンサートとディナーショーでやったのは、もう今悪女ですから、悪女を着物でパッと歌いまして、あ、着物で悪女を歌うんですね、はいはい、着物でね、悪女を歌いまして、その後あのドレスとか、なるほど、まあ、いろんなスタイルに変わりながら、まあ、曲ずつだから5回から7回ぐらい着替えながら、ね、で最後にまたアンコールは着物に着替えるわけなんです。それを1分半で着物に着替えるというね、1分半で着替える、ね、これもまたあのちょっと挑戦で、その間皆さんがアンコールをねかけていただいて、はい、1分半ですごいですね。大丈夫です、宇多さん脱ぐのに4分かかるから、あ、脱ぐのに4分かかる本当はそうですよね。でも飯山さん、はい、美人でしょ、美人ですよ、前髪下げるより上げた方がまたすごい綺麗ね。なるほどね、あ、そうですか、やっぱりいろんな女性が、ね、見方だといろんな見方がありますから、そう、履き体がすごい綺麗だから、まあ、なるほど、上げた方がまた美人が際立つ、美人が際立つ、なるほど、じゃあこれから上げてまいります、お着物の時、ね、上げてまいります。実はこの、 あの女の恋懺悔のジャケットの竜は入山明子が描かせていただいたんですよ、今回。それで私今あの神社仏閣をね回るのがとってもあの一番自分の心がこう穏やかになるというか、すごいですね入山さん、才能が、いやいや才能というかね、運気アップをねすごく大事にするんです。なるほど、験担ぎと言いますかね、で人のご縁とそういう見えない力でここまで、はい、もう育ててもらったような気がしてますの で、 です、ね、これからは少し恩返しを皆様にという、はい、この運気アップで上り流を書いて、なるほど、なるほど、そうなんですよ、はい、それではですね、イベントのお知らせをね、はい、していただきたいんですが、こちらまずは5月の28日です、はい、たくさんの方がね、たくさんの方とご一緒しました、はいはい、第4回埼玉歌謡祭、はい、所沢ミューズリニューアルオープンのステージに出ます、はいはい、私が18歳からお世話になってます埼玉県は所沢市、あの第2のふるさとのこのステージ、はい、ぜひ皆様にもご来場いただきたいと思います。そうですね、はい、こういうたくさん出られている時大体何曲ぐらい歌われるんですか、基本的に。そうです、あ、ちょっとこれはまだよく聞いてないんですけれども、まあ大体2曲か多くて3曲ぐらいですかね、ではないかなと思いますね。なるほどね、はい、それからたくさん本当にあのこちらにスケジュールがいろいろ書いてありましてね、はい、はい、たくさんもう全部読み切れないぐらいたくさんありますけれどもそうなんですね、はい、はい、どこが近いかな、3月の13日には越谷市、はいはい、イオン南越谷キャンペーンに13時30分から参ります、はい、なるほど。それから3月の15日、はい、茨城県です、守谷市のイオンタウン守谷キャンペーンに同じく13時30分から出演しますので、はい、はい、またぜひ皆様にも生の、うん、そうですね、ぜひ生でね見ていただきたいと思います、はい、はい、それではあの詳しいことはホームページとか何か見ていただければ ね、ホームページ、フェイスブック、インスタグラム、ツイッター、いろんなものをやってます、何でもやっております。わ、はい、かりました、はい、それではですね、はい、高政くん、はい、ね、新宇多家さんのマネージャーでございます。そうですね、はい、それでは吉江さん、ごめんなさい、宇多家さんのまた言っちゃった宇多家さんのスケジュールをお願いいたします、はいはい、あの宣伝しますよ、はい、お願いさん、ありがとうございます、はい、第20回アラビカ祭りがまた始まります、はい、始まります、今年は4月ですね、4月の11日土曜日です、はい、場所はいつもと同じ江戸川区総合文化センターのショーホールになります、はい、時間はこちら10時半からですね、はい、今回新宇多家として初めて出させてもらいますの で、 そうですね、宇多家さんです、ぜひぜひよろしくお願いします、お願いいたします。あと今度はね、はい、フライヤーはちゃんと渡せないようにしてくださいね。そうですね、お願いしますね、はいはいはい、以上です、はい、よろしいですか、はい、大丈夫です、はい、じゃあ宇多家さん次の曲を、はい、曲紹介お願いいたします、はい、ありがとうございます。先ほど歌わせていただいた兄貴のカップリングで、はい、これもとても人気があって皆さんに歌っていただいてます。井出博先生作詞、遠藤ミネル先生作曲、ババリョウ先生です、編曲が、はい、情けだけ新宴です、よろしくお願いします。
お楽しみいただきました歌謡大行進、そろそろお別れの時間になりました。本日は新宴さん、はい、入山明子さん、はい、志村貴正さんに来ていただき、楽しい1時間を過ごしてまいりました。皆様方ありがとうございました。楽しかったです。ありがとうございます。はい、ということで入山明子さん、久しぶりの出演、はい、いかがだったでしょうか。いや本当に楽しく、あっという間でした、はい、いろいろ曲もたくさん聴いていただいて、ね、ありがたかったです。皆さんにたくさん聴いていただきました。はい、はい、宴さんいかがだったですか。夢みたい。夢みたい。そうですか。でも私ってダイエットが待ってるから怖い。なるほど、ダイエットが6キロ太っちゃったから。全然見えません、そんなに。脱いだらすごいのよ。脱いだら誰も見たくないし大丈夫。誰この人誰でしょうね。多分ね、宇多毛さんが産んだ子だと思うんですよ。脱いだらすごいって、そう太ってるってこと言ってんのよ、ね、いやいや、そんなこと。いや、それ脱いだらすごい太ってんのよってこと言ってんの。おさんさん困ってるから、ね、プロポーションがいいということ。あなたどなた。プロポーションがいいということあなたどなたということでございます、ね、はい、ねえ、はいはい、ということで、はい、ということでって言ったらこれで終わっちゃったら困っちゃいます ね, ねえ、脱いだら怖いで終わっちゃったら、そうそうそう、はい、ということで、まあ、ラジオのお聞きのファンの皆さんに、あきこさん、もう一言なんか一言お願いいたします、はい、本当に皆様まだまだ時期的に感染が怖いで す, です手洗いとうがいと本当元気にお過ごしいただきたいと思います。本当です。はい、はい、と手洗いね、うがい、そうですね、はい、そうですね、手元まで手洗いもここら辺まで洗わないとね、ここまでね、そう、よかったらこの辺も全部ね、はい、なるほど。宇多毛さんはちょっと体の方も体も全部こう、ね、全部洗ってもらいます。胸周り、そう、全部洗って、へそ周り、へそ周り、どんどん下がってちゃう、どんどん下がってきましょう。はい、ということで、そんなこと言ってないわよ。へそ周りへそ周り、あ、そうですか。ありがとうございます。なんか言葉が次が出てこなくなっちゃう、ね、思わずなんか想像しちゃいました今。やばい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 。想像してないでしょ。そうです。失礼いたしました。でも皆さん本当に涙が出る、ね、この悪女シリーズをぜひ皆さん、ね、歌ってください。ね、歌ってください。歌ってください。本当に歌ってください。もう本当に特にこの乱れ舞、特にね、すごくいい、個人的には好きなので。ありがとうございます。私の部屋に貼らせてもらう。あ、そうですね。嬉しいです。はい、ということで素晴らしいもんね。はい、今日本当にありがとうございます。ぜひまた遊びに来てください。はい、ありがとうございました。7時からは音コンピュレーションの再放送でお楽しみください。それでは来週もこの時間、このダイヤルで皆様方とお耳にかかりましょう。それでは皆さん、さようなら。See you。さようなら。この番組は新小岩カラオケ喫茶アラビカ、新宴音楽事務所、小岩 CD ショップ音曲堂の提供でお送りいたしました。